わー、何これ、怖い。高評価ボタンとチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。あ、いらっしゃった。あ、拍手ではないか、間違えた。いらっしゃいました。このフラッシュの量ですよ。めちゃくちゃ韓国。うわー、めちゃくちゃ韓国。ミン・ヒジンさんと弁護士さんって感じですかね。ちょっとイライラしてますね。すごい近くで来るやん。今みたいなうつむい、うわー、何これ、怖い。わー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 。でこういうシーンですよ。こういうのを写真で撮っ、何怖いんだけど、なんかまあ撮るなら今のうちに撮っちゃってってことね。だから目元隠してるっていうことよね。えぐない？略すと悪いことは何もしてないですっていうことらしいです。ホワイトベアさん。もう見てください、笑ってますやんっていう話ですね。まあでもね、ここまで必死になるぐらいやってきたんだよなっていうところですよね。これはもうね、当事者にしかわからんよ。僕はあくまでも中立なので、どっちもどっちって感じですね。もちろんね、ハイブさんたちも BTS さんたちが今活動が止まってる中で、なんとかやっぱりその大きい利益を継承していかなきゃいけないっていう時にいろんなことを考えなきゃいけなかったんだろうなというふうにも思いますし、会社として考えたらね、多少そのクリエイターさん的には強引と取られてしまうかもしれない方法を取りながらでもね、そのルセラフィムさんもデビューさせなきゃいけないとか、まあ、そういうことを考えたりもしている部分ももしかしたらあると思いますけど、まあ、そういうのとそもそもやっぱりミン・ヒジンさんのスタンスっていうんですかね、クリエイティブファーストで動いていくっていうところの、まあ、葛藤がやっぱりこうバッティングしてるんだなっていうのは感じますよね。会社として分からなくないのはやっぱりそのスピード感ですよね。締め切りがあってっていう、いつまでにどれだけ利益を上げなきゃいけないみたいなねところと、アドアーとして見たところのそのアーティスト一人一人にこう向き合ってるミン・ヒジンさんの観点から見たどういうことやねんっていう話と、ただ一方でハイブさんたち的にはとにかく、まあ、おそらくですけどルセラさんたちを急いで作らなきゃいけないっていうところとかももろもろ含めてアイブさんたちの存在があるんだろうなというふうには思いますよね。やっぱりウォニョンちゃん、ユジンちゃん含めてもともとアイズワンで大成功を収めた、メンバーの方たちがもうデビューはもともと決まってたわけじゃないですか。スターシップさんからアイブさんたちの存在は。でその中で大きい、まあ、流れがアイブさんたちに出ていくってなった時に、その流れにやっぱりこう対抗できるガールズグループさんを作らないとっていうのは一個あったと思いますね。エスパさんたちのその人気もそうなんですけれども、そのあたりの今のいわゆるまあ第4世代と呼ばれるガールズグループさんのラインナップに自分たちの事務所からもやっぱり新しいチームを作らなければならないっていう中で、だからこそのさくらちゃん、ウォニョンちゃんっていう、まあ、人選もあったんじゃないかなっていう、そのアイズワンっていう元々のグループにいらっしゃったメンバーの方たちのいるグループですっていう一個だから対抗馬じゃないですけども、やっぱりアイブさんたちの存在も大きかったんじゃないかなと思いますけどね。そこにめがけてグループをやっぱり急いで作っていかなきゃいけない、自分たちもっていう気持ちもあったでしょうし、それは別に何だろう、その通りだというか、経営戦略としては、大事なポイントだとも思うので、我々はあくまでも第三者ですからね、はい、そこの線引きができないと逆にどっち側かに立って、まあ、感情的な発言だったりとか、批判だったりとかで、そういうのが最終的に
ミンヒジンさんもそうですし、ハイブさんもそうですし、アーティストの方たちもそうですけど、どこに向けようかなこの刃っていう思考になっていくので、中立であるということが一番僕は大切だと思いますけどね。しかも僕はこうやって顔を出して意見を発信していく立場なので、別にどっちに立ってどっちの方がいい悪いとかっていうことを言うことは僕にとってのリスクでもありますし、だしそもそもこの件、最初から取り上げてる時に言ってますけど、どっちがいい悪いの話っていうことではなく、あくまでも観測をするっていう立場で話しますっていうところから始まってるので、メンバーの子たちとか、あと親御さんの話とかで、各グループさんの他のグループさんのお名前も出てますけど、それもあくまでも客観的に事実としてグループの名前が出てるだけで、メンバーの人たちを批判したいとかではなくて、あくまでもそこのグループを作るにあたっての会社の対応について批判をしているっていうわけなので、グループ名が出てきたからといってメンバーの方たちが批判されているというふうに捉えてしまうのはどちらかというとそれこそ客観性を欠いてしまうことになるんじゃないかなというふうに思うので、もちろん感情の面で言ったらね、アイリットちゃんたちの名前が出てきた時点で僕はちょっととてもショックだったんですけどマグネティックめちゃめちゃ好きだからだし、ニュージーンズちゃんたちとはちょっと方向も違うじゃんって思ってたんですけど、似てると言われればそうかもしれないけど、でもさっていう風に思うところもあるしみたいな、主観で言ったらそういうのはいろいろありますけど、でもそこまでも話さないともういけない状況になっちゃってるぐらい、いろんなお話で連日取り上げてるニュースの記事みたいな感じでね、ミンヒジンさんのことについてのいろんなニュースが一方的に出ている中で、カウンターを出すにはもう全部話すしかないとミンヒジンさんは判断したっていう。だからここで話を出すべきではないという意見ももちろんわかるんですけど、ミンヒジンさんからすると出さざるを得ないっていう状況なんだろうなっていうふうに思うじゃん。でそのミンヒジンさんの気持ちを我々は否定することはできませんね。もうだってその立場にいるのはミンヒジンさんだけだからっていうところなのでね。で僕はニュージーンズさんたちの作品を見て享受してきたっていうところと、ミンヒジンさんが今こういう風に言ってるっていうところは、どちらも同じウェイトでちゃんと受け止める必要があるかなと思います。作品だけ楽しんでミンヒジンさんのじゃあ言ってることに耳を傾けないというのはフェアではないような気がするので、作品をしっかり楽しんでる以上はちゃんとミンヒジンさんの発言にも耳を傾けたいっていうことですね、僕は。止められちゃってんじゃん。終わったやん。ちょっと終わりました一旦言い分としてはミンヒジンさんの気持ちの部分ですね。どういうふうにして今までこれまでニュージーンズというチームを作ってきたのかっていうところと、そこに至るまでの経緯で、あとは家督のね通話というか、メッセージのやり取りも出てましたけれども、そのパン PD も、マジでエスパーを踏み潰すぞとかっていうわけじゃなくて、打倒エスパーでいきましょうやみたいなニュアンスだったかもしれないですし、スタンプ見てたらね可愛かったし、ミンヒジンさんはそう取ったかもしれないけどパン PD はそんなつもりで送ってないみたいな、そういう細かいニュアンスの違いとかも絶対にあると思いますし、そんな中で激務に追われているパン PD から連絡がなかなか来なくて、ビルボードで取っておめでとうって来たのに対して皮肉を感じたっていうミンヒジンさんの主観的な言い分なのかとか、そのあたりはもう本当に個人間のレベルのお話になるので、あの内容で全てを判断するっていうわけではないですけれども、そういうカカオトークを、出すまでの状況にミンヒジンさん的には追い込まれてしまっているという、精神的にもあんまり状態良くないというところでしたしね。結果的にでも今作品でいるセラフィムさんたちもニュージーンズさんたちもアイリットさんたちも素晴らしいクリエイティブを出していらっしゃると僕は思うので、そのアーティストの方たちの努力だったりとかでデビューをつかみたいっていう切実な思いでいろんな事務所の扉を叩いて入れてくださいと、デビューさせてくださいっていう風に、なんでしょうね、活動してきた方たちがついにデビューできたっていうところへの、敬意とリスペクトと、
そこはそこでちゃんと切り分けるべきなんじゃないかなっていうふうに思います。それはだからミン・ヒジンさんの作品に対してリスペクトを持つのと同じぐらい、ニュージーンズさんたち、アイリットさん、ルスラフンさんしっかりですけれども、いろんなガールズグループさん、ボーイズグループもそうですけどね、全てに、敬意を込めてやっぱり作品を楽しむべきなんじゃないかなっていうふうに思うので、そんな感じですかね。めっちゃ弾いてみてますって感じですね。